おはようございます。役員会後の会見を行わせていただきたいと思います。私からはまず2点お話をさせていただきたいんですが、今週はいよいよ衆議院での予算の出口が見えてまいります。この予算案に対する我が党の考え方はもうすでに平成24年度に対する予算に関する私どもの考え方という形で公表させていただいておりますが、もうご承知の通り広報国債なる手法を用いた粉飾まがいの予算であると。そして、マニフェストに対してですね、言っていたこととやっていることが全く整合性が取れていない破綻予算である。そして3点目は、昨年来あんなに苦労して三党合意をしたのに、三党合意でなされたものがばらまきという形でですね、履行されていない、三党合意違反であると。以上の3点からこの予算にはこのままでは賛成はできないということでございます。それともう1点、これは福井でも話をさせていただきました。いわゆる最高裁判決一票の格差の問題に対してまだ何も言ってこない、もうゼロ増五減をやるかやらないか、そういうところに来ているのにあだこうだ言って先延ばしを図っているとしか思えない、この民主党の態度というものには私は怒りさえ覚えるところでございます。それでは役員会の模様を説明させていただきます。冒頭谷垣総裁より予算委員会も大詰めに来たと、どう出口をまとめていくか重要な時期であるので結束して対応していきたい、政権構想会議で、これももうすでにお話をさせていただいております谷垣ドクトリンでございます。自民党の基本姿勢を取りまとめた、我が党の綱領と政策をつなぐものであるので演説等で訴えていっていただきたいと。先週の末被災県を回ってきた、その上で我が党として復興加速への10の方針をまとめて昨日政府に申し入れを行っていただいた。しっかりと被災地の復興と被災者の方々の生活再建にこれからも取り組んでいきたいというお話がございました。大島副総裁より予算の現場の努力でここまでやってきたご努力に感謝を申し上げたい。歳費削減の問題も重要だが一票の格差について全く民主党の姿勢がなっていない、このことを強く民主党に申し上げたい。私からは政権構想会議で、お取りまとめをいただいた自由民主党の基本姿勢についてもう少し詳しく説明をさせていただきました。そしてこれは総務会に、今日の総務会ですがご報告をさせていただいた後、政調会長の下で総選挙の選挙公約の作業を進めていただくと。この基本方針については所属国会議員、支部長、都道府県連にもこの後送付をさせていただくことになっております。岸田国対委員長より予算委員は明日の一般質疑を消化すると昨年以上の審議時間を超えるということでございます。参議院や公明党とも連携して出口を探っていきたい。福島再生特法、派遣方法等々予算と合わせて参院に送付させていただきたい。脇参院国対委員長より予算送付に備えてただいま準備をしっかりやっているということでございます。中曽根参院会長より参議院として提案すべきは予算審議の中で提案をさせていただきたい、一番岩となって臨んでいこう。茂木政調会長より24年度予算の考え方を民主公明に説明したと、組み替え動議等々も考えていきたい。塩谷総務会長より本日の総務会について、選対局長より、選挙予定について、そして田野瀬代行からこの福島3月9日から16日までの1週間、写真を福島だけのパネル10枚を展示して、被災地の復興へ全力を尽くす決意をさらに皆さんと共に強くしていきたいという形で、写真展を党本部の701号で開催させていただきます。
もちろん会議中は入れませんが、ぜひ皆さんも生々しいと言ったらちょっと言葉があれなんですけれども、大変思い出す上でも大切なことでございますので、皆さん方もぜひ見ていただければなと考えております。私からは以上でございます。はい、じゃあご質問お願いします。共同通信の鳥成です。先日茂木政調会長がですね、消費税の増税法案に関して自民党も一定の役割を果たさなければならないというふうに発言をされまして、賛成する可能性を示したということになると思うんですが、それに関してはさらにその小沢元代表らがですね、反対される場合は、離党させるべきだという考えを示しておられます。改めてその自民党としてですね、消費税増税 の, この法案が出された場合の賛否、それからその小沢元代表らが反対される場合は離党させるべきとお考えになるかどうか、そのあたりのお考えをお聞かせいただきます。ともかくですね、やるやる詐欺の民主党でありますので、出すんだったら出してみろというのが率直な今の立場でございます。そして使途が違うんですね。全然使途が、一体改革と言いながら社会保障については党首討論で明らかになったように順次出すって言ったんですよ。自分たちでも一体改革じゃないと言っている。そこのところを法案が提出された後には徹底的に追及をしていくというのが現在の我が党のスタンスでございます。反対された場合、小沢代表なんかはその反対された場合、それは仮定の話ですから、そういう事態ともかく出してごらんなさいと、出したら徹底的に矛盾点を追及していきますというのが我が党の現在のスタンスであります。出てもいないことに対して小沢さんどうしろなんてことは僭越ですからコメントできません。毎日新聞の念仏です。2点お伺いしたいことがあるんですけれども、一つがですね、国会議員の議員歳費について民主党がその年間300万円の削減方針を決めて、これからその野党に呼びかけて、今国会で成立させたいというふうに考えているようなんですけれども、それに対するその自民党としての対応をどうされていくかというのが、まず、先日福井での講演でですね、中選挙区制度について落とすべきだというご発言をされたということなんですが、改めてその選挙制度についてどうあるべきかというのをお聞かせいただけますでしょうか。前段の話は今日役員会で私の方から議運の筆頭佐藤筆頭にですね、そういう話がありますかという話を聞いたんですけれども、まだ何にも民主党サイドからは話が来てないそうでございます。形は議運でご議論されることになるんだと思いますが、それをですね、その免罪符に使って他のことをやらないというのは本末転倒だと私は思っております。やっぱり今やるべきことは一票の格差の是正、これについての政権与党としての対応をですね、しっかり示すことが一番望まれているかと思います。中選挙区制については、これは私中選挙区を経験した議員としてですね、日本の幅広い民意を吸収する方法として中選挙区制が望ましいと個人的に考えておりますが、これは1ヶ月2ヶ月の議論で結論出る話じゃなくて、小選挙区に移行するのには3年以上の歳月を費やして徹底的な議論の後、小選挙区制に移動しました。その時のパッケージは実は3対2の割合で小選挙区と比例代表を加味するという制度なんですね。これをその比例の部分を切ってしまいますと、当時のですね、選挙制度のその議論から大きく逸脱をしてしまう、そういうことを考え合わせた時に各党が合意できる制度というのはやはり中選挙区しか私は今のところちょっと考えつかない。それはもちろん2名連携制にするとかいろいろ細かいディテールはあるんですけれども、やはりそんなものしか私の今の頭の中では考えつかないので、個人的な見解として中選挙区制度が望ましいということを講演で話をさせていただいたというのが真相でございます。読売新聞の中です。役員会でですね、はい、先日報道されました谷垣さんとですね、野田さんの密談ですとか、もしくは話し合いにおめぐる自民党幹部の発言について話題には上りましたでしょうか。
直接的な話ではありませんけれども話の中で今はそういうことをああだこうだ言う時ではなくて、落選している多くの議員がいるので、しっかりと対峙していくと、国会で徹底的に議論をしていくという姿勢を貫くべきだという意見のご会人が一連の方からございました。それ以外特にこの今ご質問のありました点について、ご異論はございませんでしたが、まあ、中曽根会長の言葉に代表されるように今は一枚岩で臨んでいこうということに尽きるのではないかと思います。民営債権の件で確認なんですけれども、それを免債権で使って他のことをやらないというのはダメだとおっしゃいますけれども、その民営債権の削減自体についての必要性について聞かれちゃうと思います。これはもう国会議員の歳費ですから、これ給与じゃないんですね。そこのなぜ歳費になったのかという経緯のことも含めて各党でご議論をいただいて重要な問題でありますので成案を得ていく。まださっき私がお話をさせていただいたように議運の方に何も来ておりませんので議運に来たら議論をしていく問題だと思っています。いいですか。はい、じゃあ最後します。確認なんですが、その先ほど免罪符とおっしゃったのはそれは定数の削減を指しておっしゃってるんでしょうか。それは定数削減についていいよ。免罪符というのは全てのですね、消費税増税を法案を出すための免罪符にしては足らない。それでそれをやったからといって、国家公務員の給与2割削減ってマニフェストに書いてあるわけですから、それだったらそれ出して地方にも波及させると自分たちで言えばいいんですよ。応援してくれる労働組合の手前でそれが言えないっていうのは何を言わんや、手前味噌って言うんじゃないですか。以上です。はい、ありがとうございました。